どいてもらっていいですか？はっさくくん、どいてもらっていいですか？はっさくくん、どいてくれませんか？はっさくくん。はっさくくん、ちょっといいですかね。ちょっといいですかね。にゃーってだってほら、今から準備する。ね。いいか、ちょっと待って。ね。オレンジがオレンジしてくれない。よいしょ。姉ちゃん入ってみたらもう嫌なの。もうおしっこしようの？
本当だ、臭い。バターやね。